デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。こんにちは。今日はThermomix TM5の閉じ方システムを変更する手順をお伝えします。まず、必要な工具を用意しましょう。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、そして清掃用の布です。作業を開始する前に、必ず電源を切り、コンセントからプラグを抜いてください。最初に、Thermomixのテーブにあるネジを外します。これにはトルクスドライバーを使用します。ネジを外した後、テーブカバーを慎重に取り外してください。内部のクリーニングを行う際は、柔らかい布を使用して、ホコリや汚れを取り除いてください。次に、閉じ方システムの部品を確認します。新しい部品が必要な場合、専門の業者から購入することができます。また、これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。これにより、手間を省き、スムーズに修理を進めることができます。次に、新しい閉じ方システムの部品を取り付けます。これには、まず新しい部品を所定の位置に合わせておきます。その後、元のネジを使用してしっかりと固定してください。ネジを締めすぎないように注意しながら、適度な力で締めてください。必要に応じて、修理前の見積もり提供も行っていますので、事前にご相談ください。すべての部品が正しく取り付けられたら、テーブカバーを戻し、再びネジで固定します。最後に、電源を入れて、閉じ方システムが正常に機能するか確認してください。もし、作業中に不安を感じた場合は、義務のない専門診断を利用することができます。このサービスを利用することで、安心して作業を進めることができます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。